ことがある。そんな話思い出さない。遠い昔、苦しい時も楽しい時も俺の心の中いつもそばにいた。目指してた憧れだった、誰だったかな、大好きだった。もう戻れない、合わす顔がない。手を握り返すけど俺は離れてく。きっと失うものなんてないだろ、なら今から取り返していけばいいだろ。心配すんな、死んでも話さねえから。要は考え方、簡単にはいかねえが、信じることは難しいよな。俺も怖い、今も震えてる、ブルブル。それでも舞台に立って、でかい命と戦ってたい。今度こそ勝利つかみたい。多分お前と俺は似てるんだ。だから初めて他人に感情をぶつけた、初めて怒ることができた。いつまで耐えればいいんだろうか。いつかまた一人になると恐れてた、今もそう恐れてる。震えてる、目を開けたい、立ち上がりたい、歩きたい、もう一度抱きしめられたい。ああ確かに似てる、なんかわかる。お互い寂しがりなんだな、きっと。だから放っておけなかったのかも。阻害とれ、遠のけ、即そういうこと。いつまでも縛られてちゃダメだよな。苦しむのもいい、悲しむのもいい、ただし進みながらだ。もう立ち止まれない、ここにいる全員同じ立ち位置。比べることじゃない、大丈夫。比べるもんじゃない、他人の痛み、自分の痛み。俺はこんなことで苦しんでんだって、こうやって比べちゃう、いろんなところで。だから死んだ、バカなことしたよ。そろそろ行かなきゃな、また笑えるようにさ。そうすれいつか死ねる、未練なく。こんなざれ言受け止めてくれてありがとう、見捨てないでくれて本当にありがとう。